はい、おはようございます。ラスカルでございます。いやー、僕の動画ではというか大食いの動画ではね、よくデカ盛りだったりとかチャレンジメニューを食べていて忙しい動画もね多いと思うんですけれども、今日は並盛りを複数品ゆっくり食べていこうかなと思っております。そういう動画ってね、僕のチャンネルだとラーメン系が多いんですけれども、今日は珍しくお蕎麦屋さんでやっていこうと思います。やっぱりお蕎麦屋さんといえば丼物だったりとか、もちろんあったかいお蕎麦、今日なんかすっごい寒いのでね、出来たてをゆっくりと味わっていきたいと思います。そんなこんなで本日目的のお店が僕の目の前に見えてきましたね。ということで本日は僕の後ろに見えております若松屋さんで大食いをしていこうと思います。こちらのお店といえば、いろんな大食い YouTuber さんがチャレンジメニューであったりとかデカ盛りを食べてるとは思うんですけれども、こちらのお店で並盛りをいっぱい食べるみたいな動画今までなかったと思うんですよ。なので今日はデカ盛り店であえて並盛りを頼んでいこうと思います。今日の撮影時間はね2時半と、もう僕のお腹もベコベコですんで、早速お店伺って楽しんでいこうと思います。腹減った。ということで本日のですね、こちら若松屋さん店内に入っておりまして、すでに一発目にいただきますメニューは注文してありますが、今回はですねお店おすすめ人気メニューおよび僕がねちょっとこれ食べたいなというものを追加させていただきながら、いろいろとねお食事していこうと思います。今ねちょっとざっと店内を見たところ、僕が最初に来てるのが2018年の2月ということで、もう来年の2月で初めて来てからおよそ6年目。この若松屋さんといえばね、本当に通常メニューももちろんいっぱいありまして、普通のねお客様はそういったメニューがもちろんメイン。本当にね人気商品も多数あるんですけれども、やっぱりこのチャレンジメニュー等もたくさんありまして、大食い YouTuber さんはねそちらの方にチャレンジするような動画が多いと思うんですけれども、いやー6年越しにですねやっとこの若松屋さんの通常メニューをね紹介できると思うと嬉しい。もうそれ以上にゆっくり食べたいものを食べれるっていうことが嬉しい。ガデュさんの飲み動画メインのサブチャンネルでは、この若松屋さんがね一度この並盛りとかをいろいろ紹介するみたいな動画はあったと思うんですけれども、それ以外この大食い YouTuber さんで言えばメインチャンネルの方でね並盛りを複数いただくっていうのは動画今までで一本もないということで、皆様もですねこの若松屋さん来たいなと思ってくださってるお客様は、ぜひね僕の今回の動画を参考にしていただいて、人気メニューであったりとか美味しそうなメニュー、こういったものを見つけていただければと思います。ということで本日のメニューが到着しました。もうめちゃくちゃいい匂いしております。いろいろとね食べながら料理紹介するとして、早速こちらいただきたいと思います。まずはこれ乾かないうちにお蕎麦からいっちゃいましょう。若松屋さんは蕎麦どころですから、まずこれですね。今回は鴨せいろいただいてまして、僕ねこのお蕎麦鴨大好きなんですよ。鴨だしが染み込んでる感じ最高ですよね。うまそう。うまっ。これあれだな、波だと一瞬でなくなっちゃいますね。せっかくなのでネギとわさびの薬味を入れつつですよ。あーうまい。あーまたわさびいいっすね。めちゃくちゃうまいんですけど、今回セットでいただいてますんで、そばだけなくなっちゃうからこの辺りでご飯物いきましょう。先ほどのこの鴨せいろはお店おすすめなんですけど、今回このカツ丼ですね、僕が食べたくて注文させていただきました。これ見えます？卵のプルプル加減、うわーうまそう。うまっうまっ。柔らかいかつサクサクの衣でちょっとこの甘辛い割り下に半熟の卵と、最高ですわ。ちょっと唐揚げもいっちゃいますか。この唐揚げはお店のねおすすめでぜひってことだったんで、衣からこう溢れる肉汁ね、
これは絶対うまいですね。あ、うまっ。うまいな。これすぐなくなっちゃうな。ちょっと待って、止まんない。僕の動画では何度もお話ししてるんですけど、デカ盛りとかチャレンジメニューがしっかり美味しいお店っていうのは、通常のこの料理が美味しいからこそできるというか、今までもね、こうチャレンジメニューだったので、どうしても急いで食べるしかなかったんですけど、一口目二口目、そのね、美味しさがなんでこの料理ゆっくり味わえないんだみたいな、そんな悔しさがあったんで、6年近く越しにね、並盛り食べれてますけど、やっぱり通常の並盛りが一番最高。うまい。止まんないな。今日の撮影日が2023年の12月の26日なんですよ。もう本当に年末、今年も1年いろんな活動をしました。デカ盛りチャレンジメニューで、並盛りだったり飲み動画とね、この大食いとしていろんなこう幅を広げたい1年だったというか、ただただでかいのをバンと食べる以外にね、皆様にこのお店の良さを伝えられるようないろんなね取り組みをしてた1年だったんですけど、いかがでしたかね今年。まあこの動画が公開する頃にはおそらく2024年になってしまってるんですけれども、ぜひね、あのコメント欄で、去年はこんな動画が良かったよみたいな、そんなねコメントも今回のこの動画でたくさんいただけると嬉しいです。うん、そしたらまだね、撮影開始間もないですけれども、1時目に頼んだ料理の唐揚げが最後ですね。そしたら一旦この1時目の料理、ごちそうさまでした。ありがとうございます。すいません、美味しそう。ありがとうございます。やばい、追加のめちゃくちゃ美味しそうなメニュー到着しました。これ絶対うまいな。お店のね、人気メニューということで、カレーもつ煮込みうどんでございます。で、こちらにはご飯がつくということで、もちろんね、まだ他にも注文してるんですけれども、うどん伸びちゃうといけませんので、こちらもね先にいただきます。まずカレーいただいちゃいますか。お蕎麦屋さんのカレーっていいですよね。あ、やっぱそれただのカレーじゃなくて、しっかり出汁が効いてる感じ、うまっ。早速麺いっちゃいますか。これうどんだけだともったいないので、しっかりとね、これもつと合わせて。でももつ煮込みのカレーうどんって珍しいですよね。ちょっといただきます。うん、うん、あ、うまっ。あ、もつって合うわ。ベースのスープが出汁が効いてて、やっぱり甘みもあるんですけど、スパイシーで。で、そこにこのもつの風味ですよ。これがまた合うわ。ちなみにね、このメニューがあるということは、もつ煮込みも単品で販売してみたいでして、こういったね、一品なんかも注文して、瓶ビールと決めていくのもオツですよね。
そしたらただいまですね、こんな感じでうどんの方は完食させていただきました。残りこのねカレーのお汁と具材なんですけど、こちらのメニューですねセットでライスいただいてますんで、具材と一緒にですよ。うまい。汁物としていただくスープも美味しいんですけど、具材としてね最後まで楽しめるスープもまたうまいな。やめろ、我慢できない。はい、うまい。あ、幸せだな。昔に比べてこう無理をしてというか限界まで食べるみたいな撮影は本数減りまして、本当にね並盛りであったりとか余裕のある4キロぐらいのデカ盛りをねいただくことが増えてきたので、最近の撮影はやっぱり昔に比べてもより食を楽しめてるというか最高なんですよ。うまい。ということでしっかりとこのカレーうどんの方も汁まで完食させていただきました。ごちそうさまでした。ちなみにこのメニュー表には若松屋人気メニューであったりとか店長一押しメニューなんていう表もあるんですけど、お蕎麦屋さんのようなこの日替わりセットであったりとかカツ丼セット等もあるんですけど、やっぱりさすが若松屋さん、人気メニューの方にもデカ盛りがもう入ってるぐらいですから、 YouTuber というか大食いの人ではなくてもいっぱい食べるっていうお客さんが多いんでしょうね。すいません、ありがとうございます。うわうまそう。ということでですね、追加到着しました。やっぱりお蕎麦屋さんは天ぷらが美味しいということで、外せないからこれね、天丼注文しましたね。もううまそうよ。何品も食べてるんですけどね、食欲が増す。いただきます。まあ、このサクサク。ああ、また甘辛いタレとご飯が合う。ちなみにね、定食につくお味噌汁っていうのは日替わりみたいでして、今回のねこのもつ煮込みなんですけど、今日たまたま仕込みがね多かったので味噌汁もつ煮をいただいてるということで、これちょっと贅沢にエビいっちゃっていいですか。エビもですねまた一尾でかい。個人的になんですけど、これ天丼って野菜系が好きなので、この若松屋さんには野菜天丼ってのもあるんですけど、悩んでね天丼注文したんですよ。天丼です、正解。エビうますぎ、プリップリだわ。もうすでに単品メニュー含めて注文した料理がこれで5品目なんですけど、止まんないわ。うまい。ということで天丼ごちそうさまでした。うますぎ。そしたら本日最後の一品ですね、こちらいただきますのが、公開がおそらく1月頃になりますので、それに合わせたメニューということで、人気のおすすめメニュー黄金餅うどんということで、揚げ餅ですね、それと山菜が乗った一品でございます。うまそう。じゃあちょっとこれも出来たていただきますね。もう最初からおろしと山菜あえさせていただいて、
あ、うまっ。おろしと山菜でさっぱりとした感じに力持ちの揚げたガツンとした味、このバランスがめちゃくちゃうまいですわ。うん、ということで本日すべての料理完食させていただきました。ごちそうさまでした。はい、本日はですね、こちらデカ盛りでいつも僕らがお世話になっております若松屋さんで、今回はね、いつもとは違う感じ、この並盛りメニューをですね複数いただきまして、しっかりと味わって撮影をさせていただきました。僕自身もですね、何回かこちらのお店には訪れておりますけれども、毎回やっぱりチャレンジメニューに挑んでおりました。ただですね、こうやって改めて並盛りメニューをいただくと、本当にそのチャレンジメニューっていう大きいものを作ってでも美味しい理由が分かりました。こちらのお店さんはもう長くやってるお店ですから、常連さんも多数いらっしゃいますし、このね、味を求めてくるお客様が地元外問わずね、たくさんいらっしゃる理由が分かりました。大食いの、ね、方の動画を見てみますと、やっぱりデカ盛りメニューが多いので、通常ね、どんなメニューが分からないよと思っていた方も多いと思うんですけれども、今回のね、僕の動画を参考にしていただいて、食べたいメニュー、そしてお店おすすめのメニュー、このね、若松屋さんの絶品料理、皆様も食べてみてください。はい、ということで本日もご視聴ありがとうございました。この動画だと思ったらチャンネル登録、コメント、高評価、またですね、最近ではサブチャンネルでも活動を始めておりますので、そちらは合わせて概要欄からチェックしてみてください。それではまた次の動画でお会いしましょう。じゃあねー。